7時過ぎから開かれた関係閣僚会議で安倍総理大臣は次のように述べました。ある考えを強調しました。政府はイスラム国側が今後も日本人を標的にすると予告していることを踏まえ、海外にある全ての大使館や総領事館などに対し限定で教えよう、不思議な